鈴鹿スカイラインの滋賀県側を撮影していた時、とても綺麗に木々が赤く染まった公園があったので立ち寄ってみました。短い動画ですがご覧ください。次回動画でお目にかかりましょう。この動画が良ければ、チャンネル登録、グッドボタンよろしくお願いします。